です。原子大鸡排。台湾っぽいよね、見た目は。俺の台湾のイメージあんな感じ。これキューフみたいな。そうそうそう。じゃあちょっと買いに行きましょう。はいはい、買ってみよう。台湾来るためにこういろいろ僕シェアしてるので台湾に来ずに終わるっていうね。はいということで正直最近こう電話ばっかりちょっと飽きたんで、せっかく僕ら台湾と日本にいる離れてるんで、せっかくなんで、東京にある台湾料理とかに関してもちょっとこう見てる皆さんにねちょっとこうシェアできたらなと思って、健太郎さん実はですねロケを行ってもらいまして、健太郎さん今回何を調べたんですか？今回は東京にあるジーパイを調査してきました。 VTR を見に行きま、見てみましょう。じゃあ行きます。ポチッとな。本日はスペシャルゲストに猛獣 TV の猛獣に来てもらってます。こんにちは。いつ日本来たんだっけ2011年大震災の後日本に来た。一緒に渋谷でバイトしたこともあります。先輩です。後輩で教えてもらったじゃあジーパイを今日はね食べに行きます。その前に猛獣の名字ってツァイなのよ。最近ツァイ・イーリンさんを覚えて、ツァイ・イーリンさんとは親戚ですか？親戚じゃないです。蔡英文の親戚です。嘘つけ。じゃあたかしになんか一言あったらお願いします。たけしさん。たかし。さん、また台湾で会いましょう。というわけでね、今日はここはなんもないの。こいつたけしって言ったんだ。ここは突っ込まねえの。なんなんだよ。さすがですね健太郎さん、僕そのツッコミを待ってたんですよ今。いや流すな。いやたけしっつってんだから。さすが10年の付き合いっすね。はい、じゃあ続きいきます。ジーパイを初めて食べる日本人と本場のジーパイの味を知る台湾人で検証しに行きたいと思います。そうだ。はい、到着しました。これです。原子大鸡排。台湾っぽいよね、見た目は。俺の台湾のイメージあんな感じ。これキューフみたいな。そうそうそう。街中にお店あんの、このジーパイのお店って。夜市の屋台とか。夜市か。店出してるジーパイの専門店は少ないと思う。じゃあちょっと買いに行きましょう。はい、買ってみよう。粉選ばないとダメ。粉味これが台湾っぽい。これかな。これ K じゃん。これとこれ。これとこれ。どっちにする今回。2人ともカメラ無視。あ、よろしく。おい本当だよお前ら、カメラを無視してずっと進めるんじゃないよ。どういうことだよ。カメラマンが突っ込んでたじゃないか。いや夢中になっちゃってこれ。30過ぎのおじさんが一軒のお店を見て大興奮したと。じゃあその大興奮したお店の続きを見ていきましょう。こちらです。はい、じゃあ買ってきました。タイのがパクチーで、俺のが椒鹽粉。カメラマンの順平のがカレー。本場は同じから大きいの。こんなにこんな大きいのサイズもあるし、もっとちょっとちっちゃいのサイズも。そうなんだ。日本にはない大きさだよね、俺からすると。じゃあサイから食べます。美味しい。あんま美味しくなさそう。普通。いや美味しいよ。台湾の味する。まるで台湾パイタンみたい。ほんとパクチーもパクチーの味あんましないけど、胡椒が入れてると思う。ちょっと食べよう。やっぱリアクション間違えてるよね、全部こいつ。全部間違えてるよね。いやー面白いっすね。サイさん最高、ありがと美味しそうじゃないし、なんか味あんましないって言ってるし。う。いや本当にそれで全然美味しそうに見えないっていう。この後じゃあ健太郎さん食べるんですか？この後俺が。はい、じゃあ健太郎さんの続きを見てみましょう。じゃあ僕もいただきます。コンビニの唐揚げとかよりサクサク。ちょっと待てお前。何なんで台湾の名物のジーパイをコンビニの唐揚げと比べるんじゃないよ。物が違うだろ。違う。メジャーというかすぐ買えるフライドチキンなのかなと思って、ジーパイ。ああなるほどね。台湾の方にとってもすごくこう一般的でいつでも買えるお手頃なものだってことですね。そう。いやそれならちょっと納得しました。失礼しました。台湾の味、日本人の俺からしてもうまい。台湾っぽい香辛料ちょっと抑えめな感じがする。これは台湾だね。これ台湾だ。本当に、間違いない。台湾の味。絶対台湾じゃねえだろ今の顔。なんか小学生の頃戻ったみたいな感じ。学校終わって屋台があるのね、ジーパイの。日本はあんまりなんか唐揚げ買って帰るとかなくない？小学生の時。駄菓子。日本駄菓子。これは台湾でいう駄菓子、お菓子的な感じ？そう。こっちの方がよくね？量あるし安いし、台湾だとね。いくら？
昔小学生の時代、35が受けだった。160円ぐらい、200円以内だよ。やば。これ何 900？ 900円。いや、これと合わせて高くね。高いっすね。唐揚げとジュース買って950円、バカ高えだろ。まあまあ、じゃあこの後評価もしてるんで続きご覧ください。結果発表。日本の G パイが5点満点中何点なのかをちょっと発表したいと思います。文字からお願いします。 4.9。ちょっと待てー、嘘だろ絶対嘘だろさっきのしかも反応からも全然見受けられない、その 4.9 が全然 4.9 の反応じゃなかった。味はもう家で感じ。帰れてないから懐かしいですもんね。確かに。もう1年半以上帰ってないからもうもう毎日食べたいね、あれね。僕はですね 3.5 点でお願いします。美味しかったんだけど、台湾の味を味わいたくて行ったならちょっと物足りないかなって感じかもしれない。もっとこう台湾っぽさ欲しいかなって。なるほどね。美味しかったの。ただ本場の方が 4.9 つけるほどの G パイなので、日本の G パイも本場の味に近いということでした。今日は日本の G パイが果たして本場の味なのかどうかという、検証させていただきました。ここで僕の姉、料理研究家でもある松野エリカに G パイをさらに美味しく食べるコツを聞いてみましょう。意外かもしれないですけれども、メープルシロップとかかけたらこう甘じょっぱいで美味しいかもしれないです。試してみてください。バイバーイ。どうもありがとうございました。本当に。いちょっと初めてのコンビネーションプレーだったんでうまくいってないところもあったんだけどね。やでもほらツッコミどころ満載で僕は最高でした。どうでした正直。美味しかったんだけど、普通の塩コショウ味のフライドチキン、ちょっとは台湾の香辛料の味ちょっとはするんだけど全然物足りない。台湾独特の香辛料もっと強いのちょうだいっていう俺がいたのよ。長いこと来れてないからもう久々に台湾をこう味わいたいって体が反応してるんです。いやマジで生きて早く生きてマジで、はい。まあコロナが落ち着くまではぜひ東京でたまにはこういったロケにも行ってもらってちょっと台湾をね味わってもらえたらと。そうだね、まだまだ多分いっぱいあるだろうから、はい、行ってみたいと思います。今日はあんまりフェイホアは話さないでこの辺にしときましょうか。ということでじゃあまた次もよろしくお願いします。それじゃあ、はい、バイバーイ。バイバイ。